別に首相を支持するとか政権を支持するとかしないとかじゃなくて、本当にあこの人は功労ありますよねっていう人を招いている限りにおいては別に問題にならんだけれど、まあこれ伝えられている通り、どうも安倍政権の審判政治ジャーナリストで随分政権によりだよねっていう人は呼ばれているのに、私は全く呼ばれないとまあそれはいいんですけれど、かつ、まあ、一番問題になっているのはこの安倍さんの地元の後援者という人たちが実に850人もどうも参加をしていたと、かつ、まあ、その前夜祭なんかもセットにしていて、これってもう単なる安倍後援会の観光ツアーなんじゃないのと、っていう問題はあるんだけれど、最初の話に戻るとやっぱりその首相として催している会合なのに、自分の支持者とか自分の後援会の人たちとかを、あと側近の仲良しが仲良しもそう招くと、だから森友加計学園問題に通じる、なんか首相の立場政権の立場を利用して身内だけ甘い汁吸わせてんじゃないのっていう意味で、ものすごく今政権の問題点を凝縮してる。大阪市にある塚本幼稚園、ある独特の教育がされている。教育こそ戦前の教育の根幹とされたものだ。天皇に忠義を尽くすことなどが謳われ、軍国主義を彷彿させるとして戦後廃止された。幼稚園の入園希望者が増え、来年には小学校も開校する。塚本幼稚園には安倍総理夫人の昭恵氏が視察に訪れている。実は昭恵氏は新しくできる小学校で名誉校長を務める予定だ。じゃあなんで安倍総理の支援者で、安倍総理の妻のお友達で、安倍首相万歳、安倍首相万歳って幼稚園児に言わせてるやつは8億円もただで土地もらえるんですか。そして森友学園とのこの価格交渉の経緯を公文書を廃棄した財務省の佐川前国税庁長官不起訴へ。でさらにですね、この近畿財務局が8億円引きで国有地叩き打ったわけですけども、これに関しても不起訴にするっていう。そして森友事件で公文書改ざんについて財務省関係者を全て不問に付した大阪地検特捜部の部長さんは検事正に栄転されました。え、公平性っていうのどうなんだって、ここの部分はいかがですか。けどじゃあそれ言ったら、あいつ予備校通っててずるいよなって言うのと同じだと思うんですよね、だから裕福な家庭の子が回数受けて、ウォーミングアップができるみたいなことはさらあるかもしれないけれど、そこは自分の身の丈に合わせて、安倍首相の側近の萩生田官房副長官が獣医学部を新設できる学校を選ぶ条件について、結果的に加計学園が有利になるよう内閣府に指示を出したとされていました。獣医師の学部を新設する話は民間の学部を挙げています。京都産業大学、すでに獣医学部を持っていて、歴史がある世界的科学史に同等と統合されている大変意味のある大学です。もう一つはこの分野においては無限の加計学園です。どっちが適切なのか、萩生田官房副長官、官房副長官の指示で広域的に獣医学部が存在しない地域に限定する、この瞬間から文書を修正した瞬間から京都産業大学は資格がなくなりました。有資格者はたった一票、安倍総理の腹心のともの加計学園だけでした。そもそも加計学園という結論ありきだったのではないか。安倍さんによく思われたい、安倍総理の近くにいる友達、安倍夫人の友達だけに特別空気が与えられるような、古い古い癒着の政治が戻ってきていることにやっぱりおかしいと。ニューオータニですね。あそこのホテルの取締役は筆頭秘書が今井孝也さんのおじさんなんでしょ。元経団連の会長さん、
暴行を受けたと訴えたのです。その男性は元 TBS の政治記者で安倍総理大臣に関する著書で知られるジャーナリスト山口則之氏。山口氏は不起訴になっていますが、捜査の過程では一度出た逮捕状の執行が止められていました。一体何があったのか。この中村至という人物がね、部下に命じて逮捕させなかったんですよ。それは事実。これ事実なんです。総理というタイトルの著書があり、安倍首相べったりのもと、TBS 記者山口孝之氏の準豪官逮捕もみ消し疑惑について、衆院予算委で質問。伊藤詩織さんへの準豪官疑惑は、山口氏が安倍首相に近い人物だからこそもみ消されたのではないかと切り込んだが、安倍首相は終始のらりくらりだった。この中村至という人は、もう次の人事で、なんと警察庁長官に昇進するという話になってるんですよ。検察のアンバランスな感じを非常に持つんですね。なぜかというと、大臣室で50万円授受した甘利明は逮捕もされず、起訴もされない。小渕優子はハードディスクをドリルで壊して大丈夫でしょ。世耕元経産大臣は高浜原発の運転差し止めの最中に柳田産業っていう関連企業からもらって原子力関連閣僚会議で原発の再稼働の方針を決めたみたいな贈賄に近いですよね、疑惑としては。でそういうもの全然何もやってない、大臣クラスといえば菅原経産大臣、河井法務大臣、高市、萩生田、下村法科大臣もそういう疑惑が何度も出たわけですよね。だからそういうのから言うと、あまりに何もしてないことに対して10年ぶりに捕まえました、検察あたかもやってるかのように見えるんだけど、でも小物、なんでこの事件だけ捕まえて他は捕まえないのか。これ見るとさ、今ね、上級市民、下級市民ってあるじゃない、上級議員と下級議員がいて、こういう三者は捕まったりするけど、そうじゃない人は知らんぷりしても逃げられるっていうね。予算が1800万ぐらい同じなんだけど、予算を上回ってバンバン金使ってくるよね。よくさ、ほら